7分でわかる有岡城の戦い。4、多方面に敵を抱えている信長は、急いで有岡城を攻略したいと思っていました。12月8日、織田軍は有岡城へ直接攻撃を開始します。彼らは鉄砲を城の総構に打ち込みます。また、火矢を城下に放ち町を燃やしました。夜になると総構に突撃しますが、一部が討ち取られるなどして失敗。信長は持久戦に切り替えることにしました。有岡城周辺にたくさんの砦を築いて将を配置しました。包囲網の規模は摂津の国の半分を占めました。